どうもです。ジャニーズキング&プリンスの永瀬廉、彼が伝統の胸キュン枠 TBS 火曜ドラマに出るなんて、小生も胸の高鳴りを抑えきれません。しかもお相手が広瀬すずさん。 TBS 火曜ドラマ夕暮れに手をつなぐ、世界一美しいラブストーリー、たまりませんね。そんな永瀬廉さん、バラエティ番組でも美麗、チャーミング、ドラマの番宣などもちろんですけれども、キンプリの冠番組キンプル、私も毎週楽しく拝見させていただいておりますけれども、ここでも輝き魅力を大いに放っております。元日 SP なんかも大きな話題になってましたね。なんとヘリコプターで移動なんてこともね、してまして、その際に爆睡をしてしまう蓮くん、いやはやその寝顔たるやキュートでありました。そんなキンプル、私的に永瀬廉が仕事の厳しさを学ぶ社会勉強の旅、この企画も大好きでして、例えば掃除業者、これを体験する回では、お掃除のあまりのきつさにへたり込むようなね姿も見せる永瀬さん、そのお掃除業者さんは感謝されて帰ってくる仕事、やりがい、なるほど。一方永瀬さんの仕事のやりがいはという質問が投げかけられまして、永瀬さんは、俺にしか喜ばせられないファンの人がいる、モチベーションになる、投げ中、投げキスですねとかすると腰抜かして倒れるみたいな、って思って、そういうのを見るとこの職業をやっててよかったなと思いますねと。いやーすごいですね。まあでも彼にね、投げキスなんかされたらね、喜んでる人がいるから頑張れる、どんな仕事でも一緒、キンプリ王子の魅力は果てしない。お願いします。失礼します。